妄想好きな沙織に恋をした自分を人間だと思い込む猫よしお。沙織は元アイドルでね、恋人なんだ。人間の恋人？ゴッホ。ゴッホ？後藤保です。よしお。私頑張ればいつかきっとうまくいくって。泣きたい時になんで笑うんだよ。沙織の顔は今までに見たことのないものだった。猫は抱くもの。